パイレーツブラスの演奏でどうぞお楽しみください。それでは船長お願いします。よし、それじゃあ始めよう。続いてもう一曲お聴きいただこう。我々海賊たちに伝わる伝説の物語、レジェンド・オブ・ディ・ワイルド・フレイ
さて続いては我々の友ジャック・スパローたちの活躍を描いた物語「パイレーツ・オブ・カリビアン」よりメドレーをお送りします。短い時間でしたが、私たちのバンド演奏はお楽しみいただけましたでしょうか。またいつかどこかで皆さんとお会いできる日を楽しみにしております。この後も夢と魔法の王国東京ディズニーランドで素敵なひとときをどうぞお過ごしください。それでは船長お願いします。よし、パイレーツブラス、次の港に向けて出発だ。
ー